こんにちは、シュナと言います。今回は鬼滅キャラの連発声真似に挑戦したいと思います。何連発できるかぜひ一緒に数えてみてください。それじゃあスタート。富岡義勇、サギリ山のふもとに住んでいる鱗滝左近次という老人を訪ねろ。かまど炭治郎&ねずこ。ねずこ、日の神神楽って聞いたことありますか？炭治郎のカスガイガラス。なんなんと、かまど炭治郎、指令を伝える、心してかかれ。義勇と忍に知らせに来たカスガイガラス。リンリリンリ、炭治郎、ねずこ、両名を拘束、本部へ連れ帰るべし。ああ、かまどしげる&花子。今日も町に行くの？私も行く。お堂の鬼。なんだおい。鱗滝左近次。富岡義勇の紹介はお前で間違いないな。サビト。お前の力を見せてみろ。マコモ。鱗滝さんが大好きなんだ。テオニ。また来たな、俺の可愛いキツネが。産屋敷キリア&カナタ。カノエ、カノト、水の絵、水のと。品津川玄也。鬼殺隊の刀、色変わりの刀。金森さん。鋼塚さんは情熱的な人ですからね。鋼塚ホタル。37だ。胡蝶かなえ。姉さんは忍の笑った顔が好きだな。ゆしろ。鬼じゃないかその女は、しかも仕込めだ。玉代様。ゆしろ。鬼舞辻無惨。神戸を垂れてつくばへ。矢幅。汚れたぞ、わしの着物が塵で汚れた。すさまる。楽しいの楽しいの。あがつま善逸&うこぎ。なんかのよくぶえけはひいよ。いやいや、助けてチュンチュンチュン。境外。あれさえ食えば小生はまた自由に気づきに戻れる。下鬼。お前の謎よ、耳からずるり立つってあれだ。橋平井之助&デボーニ。トトツさん、申し。うふ、正面から向かってくるとはいい度胸だ。三の牙、巨大ザキ。正一くん。寝ている。妖怪ババア。お召し物でございます。村田さん。なんなんだこいつ、俺の方が先輩なのに。サイコロステーキ先輩。こんなガキの鬼なら俺でもやれるぜ。外角。何度も言わせるな、消えろよ。朝から晩までビービー泣いて恥ずかしくねえのかよ。ルイ母。お人形も強くなるのよ。父。俺の家族に近づくな。じっちゃん。逃げてもいい。兄。消えた。ルイ。いいよ、ほらやってごらん。かまどきえ&炭治郎&子供炭治郎。炭治郎、お父さんの神楽よ。息の仕方があるんだよ。息？つゆりかなお。小さく子供になった。加減の6。なんだこの女は、誰だ。4。いいえ、思っていません。3。殺されるのか、せっかく十二気づきになれたのに。なぜだなぜだ、俺はこれからもっともっと。2。あなた様の血を分けていただければ、より強力なオリトラに戦います。 M。息も忘れてコンコロリ、もう目覚めることはできないよ。後藤さん。起きろ。おい、起きるんだ。起き。やい、てめえ。やい。長屋敷三人娘。頑張れ頑張れ頑張れ。産屋敷ひなき&にしか&かがや。親方様のおなりです。そろそろラストスパートだ。頼んだよ、私の可愛い子供たち。渦井天元。鬼を連れた鬼殺隊員2から派手なやつを期待したんだが、地味な野郎だなおい。煉獄京次郎。うむ。甘露寺みつり。鬼になった妹をずっとかばっていたなんて。イグロおばない。そんなことより富岡はどうするのかね。拘束もしてない様に俺は頭痛がしてくるんだが。姫島行明。生まれてきたこと自体がかわいそうだ。時藤無一郎。なんだっけあの雲の形、なんて言うんだっけ。胡蝶忍。もしもし、聞いてますか富岡さん。品津川さねみ。おいおい、鬼を連れたバカ隊員ってのはそいつかい。今回の声までは以上だ。はい、というわけで声真似64連発でした。ここまで見てくれてどうもありがとうございます。無理やりすぎる声真似がほとんどだったと思うんですけど、声真似と鬼滅の刃のアニメが
1周年ということで、自分が今までやってきた鬼滅の刃の声真似のキャラクターと、あとできる限りできるキャラクターをすべて声真似してみました。声真似を始めてからちょうど1年にはなるんですけど、 YouTube に投稿している声真似動画の本数が鬼滅の刃だけでいくとこれが11本目になるんですけど、単純計算すると月に1本しか声真似動画を投稿できてないので、もう少しだけでも投稿頻度を上げたいなと思ってます。鬼滅の刃でこういう声真似したいなっていうのが何個かあるんですけど、それがなかなか作るのが難しいというか、僕が声真似で声を当ててほしいっていう方がもしいれば、 Twitter の方で募集してるので一度チェックしてみてください。 Twitter や TikTok の ID はこの動画の説明欄にも載っているので、ぜひ今回の動画で僕の声真似動画に興味を持ってくれた方がいたらチャンネル登録をよろしくお願いします。それじゃあまた次の動画で会いましょう。バイバイ。